普通そうするみたいな、この環境だとあの、はい、もうね、なんか楽しんでもらってるのか滑ってるのかずっと分かんない。あ、そうね、ね、動く羊が見られます。では最後、諏訪部さんの、はい、ここ注目ポイント、こちらでございます。デレイン、はい、コーヒーの香りを楽しむランタン渚はい、これどういうことですか？非常に楽しんでいますなんていうか、いや、まあ、コーヒーを飲むシーンがあるんですけども、はい、いや普通そうするみたいな、はい、それはなんですか、ランさんというよりはそのいろいろね、作る方のスタッフの皆さんがそこにそういうようなこだわり乗せたかみたいな感じが、ここにね力入れたんだなみたいなのを感じて、はい、それが何なのかっていう、ただ単に気まぐれなのか、はい、その彼の人格的な部分に関わるものなのか分かりませんけれども、はい、だ結構香りにはこだわるタイプだな、あ、なるほどね、彼はきっとっていうのが、感じられるような、そういう描写がございますので、ね、注目していただきたい、はい、違いが分かるタイプの、違いの分かる男、ランナギさんです、はい、はい、ここかって、見たらすぐ分かりますよね。見たら分かります、はい、なるほどここかと思って、多分見逃さないですね。そうですね、で、そうです、一緒にいると、レイ君と一緒にいるところ、はい、いますけど、あ、はい、僕も見た時に、はい、あ、嗅いでるみんなも思いますか？じゃあ、多分思うと思いますね。そう気にして見てるとやっぱりあれって、そんな言うほどじゃないですよ本当はね、はい、でも何気にこう、はは、上品な方だなって、はい、うん、いろいろとね、どんな香りをしたのかなって。ああ、なるほど、そこもなんか想像してみてっていう感じですかね、はい、はい自分で吹き出すのやめてもらっていいですか？いや本当ね、はい、この環境だとはい、もうね、なんか楽しんでもらってるのか滑ってるのかずっと分かんない。あ、そうね、僕が最初静かにって言っちゃいましたからね、はい、楽しいですよね皆さんね、本当にね、かわいいです、はい、はい、ありがとうございます、はい、じゃあ最後、僕の、注目してほしいシーン、こちらでございます。どうぞ。デレン、はい、真夜中のバトラーで執事たちがラインナップしているシーンがありますまあネタバレというか、まあそういう描写はね、断片的には皆さんそのストーリーボードとか見て分かってると思うんですけども、要は、まあ映画祭なんですね、要はね、はい、でそこの中で、今までアンサンブルスターズのその原作でこう通ってきた、物語をまあいくつかこう垣間見ることができるんですけれども、まあその中でですね、まあこの映画祭になんていうんですかね、こう泉が呼ばれるということはですね、やっぱりまあユウ君とダブル主演を果たした、あの映画がですね、ノミネートされているということで、でだから実はですね、あー、これどうしようかな、あ、でもまあそうね、ラインナップって言っちゃってるもんね。そうなんですよ、僕らだけじゃありません。なんと、動く羊が見られます。どうですか僕感動したんですよね。でも動く羊だけじゃありません。ここから先は映画でぜひお楽しみくださいはい、いや、なんか、あ、ここ見せてくれるんだみたいなサプライズもいっぱいあって、うん、うん、だからなんかさすがだなというか、アンサンブルスターズのなんていうんですかね、その奥行きの広さを感じる。やっぱりその劇場版のオリジナルストーリーなんですけども、やっぱり今までストーリーを見てきた人にとってはもう多分ね、もう感動もの、もう涙なしでは見れないような映画になってるんじゃないかなと思いますので、そちらもぜひ注目していただければと思います。はい、というわけで以上、注目してほしいシーンのコーナーでした。ありがとうございました。